バリバリの財布の話、バリバリの財布の話、あのマジックテープでこうバリバリっとね剥がして開けるようなタイプの財布、ちょっとビニール素材でできてるような財布、あれはまあちょっと一般的にかっこ悪いみたいな、ダサいみたいな、そういうね風潮があるんだけど、私はそれほどねダサいとは思ってないですね。うん、最初に買った財布もバリバリの、中高生の時買いましたけど、バリバリのマジックテープの財布だったと思いますね。あの、まあ、中高生のことあんまり、中高生のことあんまり財布使わないので、学校に行く時はあんまり持ってかないし、まあ、家族でね、どっか買い物行った時自分の用のものを買う時に、お金持ってくので、バリバリの財布が必要になると。で、バリバリの財布をね、どっか、洋服買いに行った時とかついでに買ったんですかね。それはね、ミリタリーテイストの、まあ緑色というかミリタリーの色ってありますよね。緑色っぽい MA1 の色ですよね。あれの色で、素材も MA みたいにツルツルした、ツルツルしたって言ったらちょっとおかしいけど、もうシャワシャワしたような、シャワシャワしたような、そういうビニール製の財布で、もちろんバリバリのねやつで、三つ折りぐらいにしてある、手の中に隠れるぐらいの大きさですかね。でまあそれを使ってたんですね。でバリバリ部分もまあだんだん弱くなってくるし、まああんまりかなみたいな感じで、うん、でそういう安い財布は作りがねやっぱり弱いので、使ってると壊れてくるんですよね。だからちょっと壊れてきたので買い替えようと思って、その次に買ったのがね、ちょっと覚えてないんですけども、正確じゃないんですが、どっかのジーンズショップかなんかで買った、ちょっと革のような二つ折りの財布ですかね。それ多分フェイクファーですね。その時に買える値段で、本革のやつは多分買えないので、フェイクファーの2000円とか3000円とかそのぐらいだったと思うんですね。でそれを長いこと使っていて、それもねやっぱり壊れてくるし、もう今捨てちゃってね全く残ってないってことはやっぱり壊れてるんですよね。私ね、あの財布は買い替えた時に、捨てないで取っとく派なんですね。もちろん壊れてしまって、完全にこうベリッと壊れてしまって、まあ、もう使い物にならないと、持っててもしょうがないっていうものは捨てますけども、それ以外はまだ使えそうな財布はね一応取っとくんですね。例えば新しく使った財布があんまり調子悪くって、なんかすぐ壊れたりした時に古い財布を出してそれ使って、でまた財布を買いに行くまで、まあ系統策としてね、うん、リリーフピッチャーとして使うわけですね。だから古い財布でもいいもの、壊れないようなねものは取っておくですんで、ですので取っていないってことは壊れたってことなんですね。でこう壊れて買い替えて、で何度かねまあそういう、ものを買い替えて、でもね中高生の頃っていうのはあんまりこう財布を多用しないんですね。学校に行くとき常に持っていくかってそうでもないですし、まあ、定期入れぐらいは持ってきますけども、財布からねお金を出して常に買い物するかってそうでもないと。でなんかポケットにずっと入れておくもんでもないし、カバンの底のとこに入れてく、入れっぱなしで、お金も1000円ぐらいしか入ってないんでね、別に何も気にしないと、まあ定期入れはよく使いましたけども、財布はねあんまり使ってないですね。それでまあ中高生の頃は1個か2個ですよ、本当に。中学生時代に1個、高校生時代に1個財布を購入したみたいな、そういう感じで、もうその後からですかね、その後財布をよく使うようになって、もう大人になってからもそうだし、そうするとやっぱり弱い財布ではダメなんですよね。本革のしっかりしたやつじゃないとすぐこう壊れてしまうと。で中高生の時代が終わって、その次に買ったのがね、これジーンズショップで買ったような、これもフェイクファーの長財布、黒の長財布ですね。でこれはねよく使いましたけども、気に入っていたんでね、黒の長財布を初めて買って、ちょっとかっこいいなみたいな感じで、
で、それはね、まあブランドものなんだけど、まあ財布のブランドじゃないわけ、服のブランドね。うん、まあジーンズショップで置いてあるような安い3000円とか4000円ぐらいですかね。で、フェイクファーの、まあ作りはしっかりしてますよ、やっぱ服のメーカーなんでね。一応腐ってもね、そういうジーンズショップに置いてあるようなメーカーなんで、まあ聞いたら誰も知ってるようなその財布なんで、まあ作りはしっかりしてると。うん、それでいいなと思ってずっと使っていて、で、それもですね、まあかなり長い数年間使い続けると、いかに大事に使っていてもフェイクファーなんでボロボロに破れてくるって壊れてくるんですね。うん、フェイクファーってまあ言ってしまえばビニール素材なので、経年劣化って言ってね、時間が経つと自然と剥がれてしまうというかボロボロになってしまうんですね。本革はね、本革は10年ぐらい持つんじゃないですかね、普通に使ってれば。で、まあこれやっぱりね、いくら気に入った財布でもボロボロになってしまうんで、もうちょっといいの買おうかなと思って、同じような財布でいいものないかなと思っていたんだけど、もうね、黒の長財布使いすぎてちょっと飽きてきてるんですね。で、次はですね、2つ折りの財布、茶色の財布、これもね、革製品みたいな、そういうものでしたね。本革だと思うんだけど、ちょっとなんか特殊な加工がしてあって、もしかすると本革なんだけど、こうなんていうか特殊なね、加工がしてあるというか、よく本革だとこう焼けてきたりとか、あと手の汗が馴染んできてね、まあ、色が変色するとかそういうのあるんだけど、飴色になるってやつね。それはね、もともとそういう飴色で、これ染料で染めてあるんだよね。で、その状態が変化しないように、特殊な加工がしてあって、で、まあ革のね、経年劣化楽しめないような、元からね、元から日焼けしたようないい感じなので、だからそれをやっぱり持っててもあんま面白くないなみたいな感じで、物はね、よくて、まあポケットにも入れやすいのでね、2つ折りっていうのも悪くないなみたいな感じで、で使ってたんですね。で、それもですね、まあ使い続けていて、壊れはしなかったけども、まあちょっと飽きてきて、うん、それやめましたね。で、その後買ったのがブランド物の2つ折りの黒の財布、これはね、洋服のメーカーの、まあみんなが知ってるような、うん、洋服のメーカーのブランド物の、いくらぐらいですかね、結構高いと思う、9000円とか1万円とかそのぐらいですね、うん、9000円とか1万円とかのそのぐらいの高い財布で、これもね、2、3年は使い続けたと思いますよ。これは手にすごく馴染むというかね、本革ではないんだけども、特殊なビニール素材というか、こう布製のようなビニールのような、そういう特殊な素材ができてね、で作られていて、当時はね、そういうなんか新素材というか特殊素材が流行っていてですね、これがかっこいいみたいな。実際ね、使ってみるとすごく使いやすくて、やっぱりね、服のそういうブランドなので、有名なブランドなので、海外のね、すごいこう考えられてるというか、財布ってこういう風に使うよねみたいな、で財布ってこういう風に持つから、ここにこうね、抵抗があると滑らないよねみたいな、そういうのがね、ちゃんと考えられていて、すごくね、やっぱいいなみたいな感じで、財布を作る人のこう考えがよく表れてるなみたいな、それ楽しみましたね。で、それもね、あんま長いこと使ってると飽きてくるので、一応新しいのしようと思って数年間使って、でその後にですね、買ったのが、すごい高いやつ、これも洋服のメーカーのめちゃくちゃ高いやつ、これも 2つ折りの財布ですね。2つ折りの財布でこれね、3万円とかもしかして4万5万したかもしれないけど、まあ最低でも3万円、
これを2つ折りの茶色の財布で、当時はね、私はね、2つ折りの茶色の財布はすごくいいイメージがあったので、それにしたんですね。でカラーはで2つ折りで高級ブランドと、うん、それでこれをね買って愛用しましたね。これも数年間は使いました。もしかしたら 5、6年は使ったかもしれないけども、かなりハードに使ったんですが、今でもね持ってますし、今でも使えますよね。表面がちょっとね、あの擦れてきて、本革なので、擦れても大丈夫なんだけど、ちょっとね、擦れちゃってるんだけど、これもね、経年劣化があまりしないような加工がしてあって、もともと茶色に染めてあるとかね、濃い茶色に染めてあるとか、経年劣化、日焼けとかの影響を受けないような、まあ、いつまでもね、買った時の状態が楽しめるような、そういう、作りだと思うんですね。これはね本当に、まあ頑張ってくれたというか、今でも全然使えますけどね、全く問題なく、もう10年以上前ですかね。そうなるとね、でまあ一応ね使い倒したので、これは予備に回ってもらおうと思って、うん。で、その次に買ったのがすごい安い財布、ホームセンターとかで売ってるようなめちゃめちゃ安い財布で、これはねもう本当に数千円のもので、これもフェイクファーで、長財布、この頃になるともうちょっと長財布しかないなみたいな、そういう感じがあったんですね、うん。で長財布にしようと思って決めてですね、ホームセンターとかでまずは安いもの、ブランドのすごい高いもの買って、やっぱ長財布良くないねっていうのに分かったら嫌だから、安い財布を買ってで使ってました。で安い財布なんですぐ壊れちゃうんですよね。これでまあその次もですね、安い黒い長財布を買って、それもですね、まあ今使ってますかね、ギリギリ使ってます。ただちょっとねこれもフェイクファーなので、ちょっとボロボロになり始めてるので、まあ近いうちにまたね新しい財布にしますけども、まあバリバリの財布から結構買い替えたなと思って、うん、まあ、そういうね、ことをね思い出したりしてます。